五穀豊穣を祈るお田植え祭が4日滋賀県多賀町多賀の多賀大社で営まれた。菅笠に茜が好きの早乙女たちがお神殿に青々とした苗を植えた。今年は地元の中学生から大学生までの34人が参加し、早乙女を担った。歌や踊りを披露するあやめと田踊り目、苗を植える田植え目を務めた。御神殿ではあやめたちが歌う田植え歌に合わせ、田植え目たちが約10アールの田に苗を植えていった。あぜ道では田踊り目が優雅に舞い踊った。今年植えられた品種は大見舞の秋の歌。秋に480キロほどの米を収穫する見込みで、神事に使われるという。長時間にわたるご奉仕誠にありがとうございました。田んぼの面積でございますが約一旦10アールほどございます。冒頭にもご案内申し上げましたように、本日ご奉仕にていたしました苗は大見舞いで秋天使ご奉仕の三崎様、また梅田麻生様の2名様でございました。皆様のご奉仕のほど誠にありがとうございました。